はい、皆さんこんにちは。いつもご視聴ありがとうございます。プロコーチの望月博です。今日はコースで不安になった時に、ミスが出ると思うんですが、それを改善する方法について説明したいと思います。ゴルフ場によく行く方でも、いつもこの同じホールで失敗するなとかですね、もしくは池とか OB とかですね、そういったものを見た時に、失敗が出る方、非常に多いと思うんですね。これについての仕組みと改善方法についてのお話となります。でまずですね、不安になるっていうのは、感情の方が出てしまっているんですが、これを脳では情動と言います。でこの情動というのは、脳の方では小脳の方が命令を出しますので、この感情の情動が出てしまうとどうにも制御できないんですね。そこで最初にこのホール池があって嫌だなっていうふうにその感情が出てしまいますと、意識を持って何かをしようと思っても反応ができなくなってしまうんですね。やりたいことがそしてできなくなってしまうためにミスが出てしまいます。まず、そのミスを出さない一つ目の方法としては、感情を出さないでやるべき作業だけに集中するということがまず必要となります。とにかくこういうスイングで打つんだとかですね、こういう球を打つんだとか決めて、必ず、余計な感情を思わないで打つということがまず、大事なことになります。ただとは言ってもですね、どうしても嫌だな池がとですね、思ってしまう時も、あります。この時には、もう仕方がありませんので、それを受け止めると。そのためには一緒に回ってる人に、この池が不安なんだよとかですね、そういった不安を打ち明けて話すことによって少し感情の方が落ち着いてきます。これによりひどい、ミスが出なければいいやとですね、少し、いいショットを諦めて、そこそこでいいやという気持ちで入っていくと、これによって、大失敗は防げると思います。これらをですね、ラウンドの時に実際に、いつも行くゴルフ場でいつも失敗している方はですね、試していただけると、いい結果が出ると思いますので、ぜひこういう考えでやってみてください。では今日もご視聴ありがとうございました。